メリークリスマス、メリークリスマス。もらったプレゼントを手に笑顔を見せているのは、2022年3月にウクライナの首都キーウから避難してきたルダミラさんです。現在は東京都内のディスカウントショップドン・キホーテで働いています。ドン・キホーテの運営会社は今日、支援しているウクライナ避難民167人にお菓子などのクリスマスプレゼントを届けました。ウクライナの避難民の人を心配してすごく嬉しいです。ありがとうございます。他にも来年1月中をめどにウクライナへ向けて食べ物や防寒着などおよそ4万点の物資を支援するということです。出入国在留管理庁によりますと、ウクライナからの避難民の受け入れは今月20日の時点で2579人で、女性が7割以上を占めています。